こんにちは、こんばんは。ゲーム動画でいこうです。キララファンタジア始めていきましょう。今回から新章です。私が頑張らなくちゃ。中野あずさです。親が。おはよう。爽やかな。言っただろ。頑張ってるわね。モツはモツやにってやつよ。よくできました。ちょっと疲れたけど、すごいわ。ちょっと疲れたけど、すごいわ。ということで。私、体を鍛えるわ。一日中海にいたせいで日焼けが痛いよ。助かっちゃったね。アマウさんの従業員にならないなんてね。日に焼けやすいので日差しがちょっと心配です。さて、しっかり練習すれば不安も吹っ飛びますよ。少した助かりました。すごいです。尊敬です。天才です。憧れます。クエスト、ん、なんだこの戦勝追加って。スメラギウツツ、16歳、女子高生よ。本当？ああ、これ新クエストがないのか。日に焼けやすいので日差しがちょっと心配です。消費スタミナ2分の1キャンペーン実施中です。バージョンアップ用意しただけ、新章ってないんだよな。多分これ。私が頑張らなくちゃ。そりゃ残念。先生だ。召喚なんだよな、ソナ様が。
中もゲリラですか、なんだこれ。私が頑張らなくちゃ。中野あずさです。第2部スメラギウツツ16歳女子高生よ。それ以外どんな話だったっけこれ。本当フラグ。何でしょう。突然現れる女子高生。空から降ってこないかな。できた。いやそれ死ぬだろう。いやいやいたでよく済むな。スメラギウツツ16歳女子高生よ。特にないんで知能。近いよ近い。なんで照れてんだよお前が。あれ音声が出なくなった。なんか怖っ。遊びに来たわけじゃないんだから任せてください。恨みっこなしだからね。これだけ。ここのボイスは出るんだな。
スメラギウツツ16歳女子高生よ。3節これ何だったっけ。学校暮らしのオーブか。ヒュノ、よし行くぞ。うん、記憶喪失、すっぴらい人生わかる。今度は2体テンポが早いな。ここまではこのくらい。私は逃げないよ。大丈夫ですか。ちょっとこれそれ。なるほど、能力落とすんだ。一斉に使えますね。3人は上げられるとこまで上がってますからね。スメラギウツツ16歳女子高生よ。それお忘れてた。4節誰。エロい。かわいい。うん、使い。と鍵を握る培養みたいなもんなんだよな多分。彼女は何でしょうか。うん、基盤に満ちている。あくまでこれプロローグですよね。えらい雑だなプロローグ。さあ街角魔王、街角魔族ベースの話ですが、月に出歩けるのは何年ぶりだろうか。異世界とは良いところだ。大暮らしオーブはないよな。なぜかコミックガールズのオーブ。専用武器使わなきゃ。位置オーバーしちゃうんだよな。専用武器を使うと。外そう。外すか、一人減らすかだな。みやこ。私もお供いたします。お前らはいるだけでいいんだ。
そうだよ。でかい。3体しかも。さっきは楽だったのか。まあ楽やったけどな。敵ですか？確かにちょっと強い。悪さは許しませんよ。頑張れみんな。それ。応援の力はすごいんです。まあ死ぬことはないだろう。反撃反撃。悪さは許しませんよ。ほら、しっかりして。誰も怪我させません。遊びに来たわけじゃない。絶対に負けてなんてやらないんだから。ないのか。みんなのおかげね。感謝します。突然知らない世界に放り出される。魔物は私を狙ってる。周りは陽キャだらけ。陽キャだらけ。もうお家に帰してよ。怖っ。絵が怖っ。近い。本当や。うん、今チューしたんじゃないの。この服装、もう少し露出があっても良いのだが。服装見てみよう。 BGM は切ってあります。これをしないとダメとかかな。日に焼けやすいので日差しがちょっと心配です。通勤行きましょう。この服装、もう少し露出があっても良いのだが。
青でいきましょう。シマリン、ほら早く出発。それにしても晴天の力が弱まってるなんて、一体何が起きているんでしょう。うつかいのことといい、何か起きてるのだけは間違いないよね。余力運だったよな。今はわからないことだらけだけど、旅をしてるうちに分かってくるんじゃないかな。そうですね。っていうか、うつつ、なんでそんなに離れてるの？そうですよ、皆さんでお話ししましょう。うつつは何が好き？甘いものですか？それとも辛党だったり？その一遍に聞かれても、だいたい私の好きなものを聞いてどうするの？ほら、故郷探しの手がかりになるかもしれないし、何かない？そう聞かれても思いつかない。うわ、私好きなものもないとか、マジ終わってない？終わってるよね。はあ、私生きてて楽しいこととかあったのかな。うわ、闇のオーラって感じだね。マッチ、そういうこと言わないの。今は思いつかなくても、旅をしていたら見つかるかも。一緒にうつつの楽しいこととか好きなことを見つけていこうよ。いやだ、なんでそんな前向きなの。光のものすぎるよ。眩しくて目が痛い。だからって目を閉じて歩いたら危ないですよ。にやけてんのかなと思った。いやー、なんだこいつらは。びっくりした。女の子の声、何かに襲われてるみたいです。行きましょう。吠えてんの？びっくりしてるしか見えない。放っておけばいいのに。はぁ、って私だけ置いてかないでよ。私だってできるんだから。ガンガン攻めるよ。ナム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 。心の壁発動。こうすれば平気かな。踏ん張りどころだな。ほら元気出るよ。この技でいってみよう。私、なんでうつかいの文字が読めるのかしら。陰キャ同士で気が合うなんて幻想よ。ちょっとこれは、いや、月属性に行かないといけないね。じゃあ、ちょっとリリスに頼りましょう。
死ぬかと思った。よくぞ助けてくれた。礼を言うぞ。みかんで、リリス様、こんなところで何をされているのですか。何、知り合いなの。どういうことだ。世はお主たちと初めて会うのだが。え、大体ここはどこなのだ。夢の中ではなさそうだが。ねえランプ、もしかしてこのリリスってコールで召喚されたリリスじゃないんじゃない。マッチもそう思う。このリリス様ってもしかして本人なのかな。だとするとまた誰かがオーダーを使ったってこと。そんな、またややこしいこと言ってる。コールっていうのはね、ふげ、また出た。逃げよう。ダメだ、逃げられない。やっつけよう。いろんな薬を混ぜてみたよ。痛いのも怖いのも退けます。ほら、手貸すから頑張りな。なんか体が、うわ、これで勝てる。まあ、大事に倒したを。ほら、手貸すから頑張りな。私すみません、立ちくらみのような。いける。あれ、これってこんな効力だっけ。みんな今だよ。皆さんが怪我をしないように。一生懸命頑張れ。慣れれば気持ちよくなりますから。あれれ、なんだか。相手してやる。そっちを任せる。終わった。好きに出歩けるのは何年ぶりだろうか。異世界とは良いところだ。クレメイト異変、これは赤で良さそうだな。炎属性、炎属性いきましょう。どんどんパーティー変えていきます。チア、よし行こう行こう。聖典に描かれたクリエメイトの力を借りる魔法なんです。逆にオーダーはクリエメイト本人を無理やり召喚する魔法なんだ。力がわからない。はあ、それって結局どう違うわけ。コールは本人ではなく、あくまでその力を借りているものなんです。コピーみたいなもの。はあ、どちらかというと夢の中に来てもらうみたいな。対してオーダーは本人を体ごと連れてくるからね。クリエメイトだけじゃなくて聖典の世界にも影響を及ぼしてしまうんだ。なんとなくは理解。てか今はそれだけでお腹いっぱい。異世界用語難しすぎ。勉強とか嫌いだし、これ以上聞いてると死にたくなる。死なないでください。なるほど、異世界召喚か。把握した。ちなみにここは何という地だ。
鉄塔。ここはエトワリアです。私はキララ。よろしくお願いします、リリスさん。私はランプです。こっちはマッチ。うつつよ。まるで RPG の世界だな。燃えてきたぞ。ホラーゲーかもしれないけどね。どうしてそんな天下げなことを言うのだ。天下げ、テンション下げる。でもランプ、リリスさんがオーダーで連れてこられたんだとしたら。はい、まずいことが起きてるかもしれません。え、なんで。どうせまた私のせいだって言うんでしょ。そうだよって。はいはい、私が全部悪いんですよ。誰もそんなこと言ってないだろう。ふーん、そうですよ、うつつさん。理由はこれから。今度は3体。やー、また出たー。敵のスタイルが違うんだな。絶対に油断しちゃダメよ。私が助けるね。甘く見ないでね。あ、もともと攻撃するやつだった。気をつけて。私が手伝ってあげるわ。いっくよ。残り1体。あれ、体調が変。私、ここは私に任せて。厳しいわね。これも温泉の効能ね。のんびりしてる暇はないよ。勝ててよかったよ。あ、オーブ使ってないんじゃないかな、これ。私、なんで打つ会の文字が読めるのかしら。これは緑、風属性。ここは行きましょう。準備 OK です。行きましょう。一体だけ取り逃がした。なんか探してる。なぜあいつらは必要に世ばかり狙ってくるのだ。クリエメイトを狙ってるってことなのかな。オーダーのことといい気になるね。オーダーならリリスさん以外も呼ばれてるかも。そうですね、リリス様。シャミ子様やモモ様とは一緒じゃないんですか。シャミ子誰のことだ。え、モモはわかるぞ。だがシャミ子なんて名前は。リスって悪魔だよ。心当たりがないな。要はそんな間抜けな名前のやつと知り合いだった覚えがない。言うな。そんな、なんでだろう。なんで泣くんだ。なぜ泣くのだ。泣かないでランプ。リリス様がシャミ子様のことを忘れてしまってるなんて。そのシャミ子って子も影薄いんじゃないの。そんなことありえません。それにリリス様とシャミ子様は固い絆で結ばれてるはずなんです。吉田優子ことシャミ子様、シャドウミストレス優子様。なんだそのすっとこセンスのネーミングは。すっとこセンスだな、ほんと。シャミ子様はリリス様の遠い子孫にあたります。ご先祖だからな。なにー、よ、マジで覚えてないんですけど。先祖は覚えてるわけないよ。本当に覚えてないなんて。まだ猛録する弱いではないはずなのだが。
思い出せぬ。キララ、パスは感じる？あっちに2つ感じるけど、誰のものかまではちょっとわからないかな。あっち、町がある方ですね。直接会ってないしね。行きたくないな。絶対うつかいがいっぱいいるの確定事項だし。なんでわかるのさ。指令書に書いてあったよ。町で聖典写本の回収をしろって。大変じゃないか。そういうことは早く言ってよ。私みたいな役立たずの話が長くなってもみんな困るでしょ。あの時はこの世界についても何が何だかよくわからなかったし、今もだけど。とにかく町に行きましょう。聖典の回収だなんて放ってはおけません。そうだね。リリスさんも一緒に来てもらえますか？うむ、どうせ行く当てもないしな。自分の体で外を楽しむのも久しぶりだ。っていうか、一人で放り出されても世の力じゃうつかいとかいうやつにパクッと行かれるしな。世は伊達に5000年生きていないぞ。アドバイザーとして崇め奉るがよい。それじゃ行きましょう。はあ、行きたくないな。お、3体今回は。ほら、やっぱりパトルです。これなら大丈夫かな。そうそう、一体倒しておこう。こうかな。もう、フレーフレー、みんなで頑張ろう。みなさん頑張です。あとは任せて。痛い。お前ら一旦落ち着くか死ぬか選べ。いっそ気を引き締めなくては。立ち止まらず諦めないで。必殺技的なやつ、行くぞ。アホか、なんでだよ。魔法で出せよ。サラダか。私に何かしたら次のターンでしばくぞ。子供扱いしてやめないでください。つい倒した。きっと勝てるって思ってました。何ご中佐のクリア隊コンテンツルーミーでクリークラフトを受注できることが分かりました。だってこの服装もう少し露出があっても良いのだが。なぜ炎属性。ゆずこ。はいはい、出かけるわよ。まだか、動きはない。なんかやけに雰囲気が暗いね。楽しく観光。
という空気ではないな。せっかく久々の生身の肉体なのに。うつかいが何かしたのかも。別に元からこうじゃないの。陽キャばっかってわけじゃないでしょう。そうでしょうか。何やってんだ、遊んでる。宣伝個人で思ってんだ。あの子うつかいに襲われてる。宣伝って結構広いものなのか。普及率。ちょっと待ってよ。そうなるよね。なんで誰でも彼でも助けようとするわけ。陽キャの考えマジわかんない。つそこまでです。その子から取り上げた聖典を返してあげて。おさあに牙向いてます。ちょ、やばいってこれ、いっぱい来すぎ。無理だってこんなの。課題来ないよ。そうだ、死の天国行こう。諦めるの早いよ。しかしこの数は今の体では大したことはできぬ。おう、オーダーで古代の封印が切れているならば誰かの体を乗っ取り無茶をさせることが、どこかに乗っ取っても良さそうなやつは。もちろん。え、なんで私を見るんですか。ダメだな、脳のストレス耐性が低そうだ。セロトニントランスポーターが少なそう。こういうやつを乗っ取ってもすぐくたばるのだ。よくわかんないけど傷つく。危ない、伏せて、目をつぶって。フレッシュピーチハートシャワー。今の技はもしかして聖典でも披露されたことのない必殺技。惜しくも見逃してしまいました。助けに来たわ。もう大丈夫よ。ママ様、同期様、同期コンビ。ランプ、二人を手伝おう。はい。準備 OK。 みんなを守って。私が手伝ってあげるわ。ワン、ツー、ダウン、アップ。じゃあこれどっち向きで。こういうこともできるのよ。こうしとこう。無理しないでよ。まだまだ。3まであるんだ。一丁やりますか。来た、アイディアが降りてきたぞ。モーリー、アーゲ、ヨー。あれ、体調が変。はい、分かってるわよ。エッグ石鹸は。あら、ありがとう。温泉に浸かる前に綺麗にしなくちゃ。あなたは綺麗にしましょうね。洗い残しはないかしら。いい湯加減。うん、染み渡るわね。伸ばせちゃったかしら。どんな敵でも恐れ、カレンには負けられない。気づいたかい、僕からほとばしるオーラに。僕の力では朝飯前かな。この服装、もう少し露出があっても良いのだが。ひとまずですね、次がシャドウミストレスですが、そうそう時間になりましたね。ここまでにしたいと思います。すみません、ありがとうございます。すっごく助かりました。
ドキドキ召喚チケット。何が起こるんだろう。カーゴだな。達成済み？いや、これ達成。カーゴだな。クラフトクエストっていうのあるみたいですね。これをクリアしなければならないってことになります。この辺はまた今後やっていきたいと思います。ひとまず今回はメインクエスト第2部、断ち切られし絆の歩けるのは何年ぶりだろうか。街角魔王編をやってみました。よろしければチャンネル登録、高評価をお願いいたします。概要欄にブログ、ツイッターのアドレス記載します。よろしければご覧いただければと思います。ツイッターのフォローもぜひお願いします。概要欄にはキララファンタジアのプレイリストも用意しておりますので、ぜひご覧ください。ブックマークもできるようになっております。ということで、キララファンタジアお届けいたしました。ご視聴いただきありがとうございました。ゲーム動画でいこうでした。